なんだかわかんない、おしくらまんじゅうところになってますが、池田さんがちょっと落ちませんじゃなくて、ね、さあ、横打ち選手がちょっと押されて、おお、なんか軽くなった。めちゃくちゃです。うわ、すごいことになってます。これ何なんだろう。選手トップで出ましたね。なかなか見ないで。さあ2番手石川選手、ボールコッチ選手、長野選手、頑張って。岡島選手、パトカー、小暮選手、須藤選手、池田選手。すごい。右に曲がないっていう横で。1,2,3 がかなり接近戦、1秒以内で原田選手、石川選手、横内選手がまず中段で、この1秒が石川選手、小暮選手が接近して、石川選手、石川選手が接近して、石川選手も上がってきたぞ。この後ろ、柴沼選手、岡崎選手、そして池田選手、やるしかない、やるんですね。やってらっしゃい。さあ、やるぞ。ここはなんかもう楽しくなってますね。そしてその位置で突きできたぞ。1、2、3、4、5台と後ろ1、2、3、4、5で綺麗に分かりましたね。面白いところのトップ争い、もう後ろも。さあ、アレクトロンが2台先頭に行って、その後ろを CRG か、この後ろ2人があるぞ。この後ろがまたこのパトカーっていうところ、抜かれましたね、パトカー。パトカー、岡崎選手に抜かれました。1,2,3,4 4番手までの方は20秒台前半出してますね。わー、面白くなってきましたね。おっと、横内のところにトップに立ったな。トップに帰りなくなって、この1,2,3,4の差は2秒台ですね。で、5番手岡崎選手だけが1人でって感じで、あと1列の進行はまた、3秒くらいで入ってますので、まだまだ分かんないですよ。池田選手まで、パトカーから池田選手までは大体2秒半くらいですね。柴沼選手がパッと、あ、すごいな、ここパトカー六甲に乗ってます。須藤選手がそこを歩くんで、4分30秒経過しました。さあ、横内の方で小暮選手が上がってきた。3番手石川選手、4番手原田選手、5番手岡崎選手、6番手鈴木選手、7番手菅沼選手、8番手須藤選手、9番手出てます。やばい。やってます。
ちゃってるんですけどもね、それでもまだ前者との差は12秒ですので、ね、まだまだ終えると思いますので頑張ってほしい。おお、抜いた抜いた。パトカー抜いて柴沼選手が今上げてきました。岡崎選手もあーちょっと難しかったのがだんだん前に追いついてきてますけどもね、トップとの差で岡崎選手が6秒差、もう一度柴沼選手が11秒差、トップとの差が柴沼選手、岡崎選手、岡崎選手、ベストは全員20秒台ですが、一番いけるのが横尾選手の20秒ブラッシュオン、そういっても全員20秒台ですので、ね。皆さん20秒台中盤ぐらいで大体走ってますんで、ベストほとんど速さは一緒だと思ってください。ミスしないっていうことが、もっとまた2番手に石川選手が上がってきて、遅れ選手はちょっと4番手に落ちちゃったのか、6分30秒経過です。まだまだ12分あるんで、柴沼選手ちょっとコースを行かなかったけど、これでまあ順位は守ったらいいとしましょう。いやー、これピットインは出そうもない状況ですね、今のところね。一気に一旦の人もみんな入っていただきましょうかね。あ、4番もこれ微妙に3秒以内なんで、どうでしょうかね。4台ピットインっていうのはありでしょう。から4番手までが今ね2秒790差なんですよ。でその後ろがですね、いきなり間が13秒になっちゃってるんで、じゃあ次の週皆さん1234の方は申し訳ないんですが、一発スルーをお願いいたします。今7分30秒、ちょうど中間ポイントだからいいでしょう。さあピットインで横打ち選手で帰ってきたぞ。4番国立選手と池田選手の差が9秒。まだあるな。もう一回ぐらい、ちょっとまだ、ちょっとまあこれでちょっと離れたら、お願いします。はい。ちょっとまた見て。また見ていって。8分30秒経過いたしました。今週ストップあらず、石川選手の差がコンマ3秒、原田選手がトップとの差にコンマ8秒、小暮選手がちょっとね、ヒットの脱出ちょっと行き過ぎちゃって、それがもったいないですね。6秒差になっちゃいました。あれ、腕の差だ。柴沼選手トップとの差が13秒。こっからがすごいんだな。柴沼選手、岡崎選手、池崎選手、須藤選手、池田選手まで2秒以内です。柴沼選手なんかじわじわ追い上げて5位まで来ましたね。岡崎選手が6位、池崎選手7位、8位、須藤選手、9位、池田選手、10位が橋本選手としております。なんだかんだで橋本選手もだんだん徐々に詰めて、9位、池田選手との差が8秒まで来てますので、まだまだ分かんないと思いますので、頑張ってください。さあ、周回遅れ絡んできましたんで、ブロックありにします、これ。ブロックありにします。特にトップの選手はちょっとブロックしてあげてください。あのオレンジの RX7 ですよね。ブロ
ピクピクしてるよ、これ。